あれ兵隊じゃないよ。あれね、蒋介石がどっかで拾ってきたゴロツキよ。それを台湾にジャンクで送ってきたの。全然自分の名前も書けない人間よ。それが国旗で警察署長になったり何になったりしてね、我を当時してるの。いろんなマナーもいろんなしきたりも、お茶でもお花でもね、池の棒でも私ちゃんといけますよ。だからそういうマナーをちゃんと人通り私は20歳まで習ってきたんですから、本当の日本人ですよ。今の日本人の若い人よりも私は日本人。悲しかったというのは、帰ってから中国籍にね、ほら入れられて、これはもう本当にね、もう悲しかったですよ。泣いたです、あの時は。日本軍人として戦った相手の敵のね、何の責任、その国の責任ね、入れ替えられて、なんていうことを僕はね、日本政府恨んだんですよ。